ボンさんね、もうあのあれですよ、ボンさんが動物好きっていうのをカズさん知ってくれてて、ありがて、あの自分のワールドでは殺しまくってるんですけど、あの僕がね、え僕ね、はい、僕殺しまくってやない、あ、負けてない、事故ってはいる、事故ってはいる、ただこちらの島では一応動物好きの設定なので、うん、そう、設定っていうな、そのね、設定っていうな、あの動物好きっていうのを知ってカズさんがね、今回も動物をすげえたくさん増やしてくれてる、すげえ増えてるんだけど、すごいパンダもね、いろいろ顔がいるんですよ。その表情がいろいろあって知ってます？知らない。ノーマルパンダもいれば、ね、うん、そのほら泣いてる鼻水パンダ、泣いてるだ。鼻水パンダ、鼻水パンダもいれば、うん、こっちね逆さパンダもいる。何これ逆さパンダ？どうなってんの？どうなってんの？なんか名札をつけると、ある名札をつけると逆さになるらしいんですけど、ーあーボンサーボンサーボンサー、あーボンサー水没してる、動物が水没してるよボンサーのせいで。あ、こういうやり方か。違う。自分で手を下す。違う。自分で手を下さない。なんか騙してるみたいな。騙してるみたいな。ごめんなみんな。ほらこれで。解散。というところで、カズさんもね、うん、僕たちがすごい動物とか、あと村人もねめっちゃ増えてて。そうだからこの村にたくさん生き物をね、うん、カズさんがこうほらよと、ドズボン頑張れよっていうことで、あのいろいろやってくれてるわけです。さすが神様、さすがカズさんですね。でね、前回、はい